信号がこちらはまだついていません。台風から3日経ちましたが、信号はまだついてないようなので、警察官が、交通整備をしています。これ全ての交差点に警察官がいます。これだけ綺麗な基盤、5番の目のようになっている、ニューヨークの交通なので、かなり多くの警察官が一つの交差点にいっぱいいます。そしてこの先は中華街です。いつもはものすごい活気とパワーにあふれている中華街ですが、今日はこのように、ほとんどのお店がシャッターが閉まってます。警察官がこのように、本当に手だけで交通整備をしているような状況です。そして水が出ないようなんで、あそこに緊急の臨時の、水道が置かれています。ここは水が出ないようなので、このように緊急の水道がこの消火栓から、ホースでつながれて、このように飲み水として出されているようです。中華街の街中で、台風から3日経ちましたが、それでもこのような状況がまだ残っているようです。中華街は通常では考えられないぐらいの静けさで、シャッターがほとんどのお店で閉まっています。中華街のメインストリートの一つともいえるこのリトルイタリーとくっついている道ですが、この道は通常魚や野菜の市場のようなお店がたくさんあって、すごい活気やパワーにあふれている街なんですが、驚くほどシャッターが閉まっていて、活気があるというような状況では決してありません。ミッドタウンより南側は停電が続いているようで、まだまだ復旧する見込みがなさそうです。ただ魚はどこから仕入れているのか分かりませんが、魚屋さんは開いています。この中華街一のスーパーマーケット、ここが、いつもは、多少日本のものなんかも売っていて、見ているだけでも面白いような場所なんですけども、ここも残念ながら、このようなシャッターが閉まっちゃっている状況です。中華街と同じ通りに、同じブロックにリトルイタリーがあります。リトルイタリーはもうこの一道路というか、この道路の左右だけになってきてしまったようなんですが、そのリトルイタリーもこのような感じで、いつもはこの辺にこうオープンカフェになっている、テーブルだとかが置いてあるんですけども、今日は置いてません。いつもとは全く違う静けさがあります。ではこの通りも少しちょっと歩いてみたいと思います。お店には何も商品もなく、本当にガラッとした街になってしまいました。これ停電
終わるまでは街が、お店がやれで開店できることはないと思いますので、相当な時間がかかるんではないかなと思います。あ、そんな中でも1店舗だけやってるお店があって、ここのお店には、人がたくさんいます。先日来た時に作っていた絵ですが、ものすごい綺麗に完成されています。びっくりしました。ここまで綺麗に完成させられるとは思いませんでした。驚きました。通常でしたら、誰もがここに来れば、観光客がここに来れば、この辺でお茶でもしたいなというような、入りたくなるようなお店がたくさんあるんですけども、完全なシャッター街です。まあ街はゴミがいっぱい、こういうふうに通常のゴミ捨て場なんでしょうか、ここに置かれています。回収には来てないようです。ミッドタウンの方はだいぶ中華街、ミッドタウンの方はだいぶ、ファーストフード店などもオープンしてきてはいるんですけども、まだまだこちらはそういう状況ではないようです。はい、ブロードウェイまで来ました。ブロードウェイもなんとなく静かさで、とにかく警察官が多い状況になってしまっています。驚きます。